20世紀0083から。ティターンズに制圧されたフォン・ブラウン氏を奪還するため、アーガマとラーディッシュが月面を進軍する。だがヤザン・ゲーブルのギャプランが率いるティターンズの部隊がこれを待ち伏せしていた。一斉に襲いかかる敵部隊を迎え撃つべく、エウーゴもモビルスーツ部隊を展開し、戦闘が始まった。戦闘準備をお願いいたします。作戦開始です。愚者の集まりでは世界は動く。君に来たか、俗物が。くらえ。お願いだから私に構わないで。逃がすものか。こんなことをしても意味ないかもしれない。だけど任せて。EX スキルの発動を確認。リタ、君はどこにいるんだ。こちらが今回の報酬になります。戦闘準備をお願いいたします。開始です。私を阻もうとはいい覚悟だ。君に来たか、俗物が。お願いだから私に構わないで。くらえ。任せて。招かれるべき時代に貴様は不要な存在なのだよ。任務達成です。こちらが今回の報酬になります。戦闘準備をお願いいたします。作戦開始です。ヨナバスタ、行きます。君に来たか、俗物が。お願いだから私に構わないで。皆さん、終了です。見事な勝利です。私の前に出たのがそもそもの間違いなのだよ。
任務達成です。こちらが今回の報酬になります。こいつは久々に骨のある相手だな。戦闘準備をお願いいたします。高熱圏帯接近、気をつけてください。フロエクローチ出撃します。コッパみじんにしてやる。お願いだから私に構わないで。何？ネズミがうろちょろと。目標のそこ。ちくしょう。作戦終了です。見事な勝利です。俺は最後まで戦い抜いてみせる。こちらが今回の報酬になります。ジオン公国軍の戦艦グワジンの残骸の中でギャプランとゼータガンダムとの戦いが繰り広げられる。ヤザンに圧倒されるカミーユを救ったのはゲルググの残骸を動かしたカツの起点だった。好機を逃さず反撃に転じたカミーユの一撃を受け、ヤザンはグワジンから脱出する。アレキサンドリアに撤退するヤザンだったが、それは同時にジャマイカンを謀殺するための策略だった。エマのスーパーガンダムのビームがアレキサンドリアの環境を直撃し、ジャマイカンは戦死する。それを見たヤザンは一人北総エムノだった。お前は何者だ。私は必ず帰ってくる。私にも命が見える。この裏切り者が最後まで諦めちゃダメだ。まだ終わりだ。争うつもりはない。手荒れさ。